はい、皆様こんばんは。全力で YouTuber 広島カープソフトバンク乃木坂46番です。本日8月10日木曜日ですね。本日もですね、先ほど終わったばっかりですね、試合の振り返りの動画撮ってまいりたいと思います。まずはですね、セ・リーグ、神宮で行いましたヤクルト対広島の18回戦を振り返っていきたいと思います。ここまでね、ちょっとカープはね、連敗中のね、ところなんですけれども、今日はね、ちょっと、ね、先発ピッチャーとね、今日のね、打点も振り返りたいと思います。今日はね、広島ね、開幕 4連敗以来ね、今季2度目の4連敗で55勝45敗に分けで、貯金10となった首位、阪神が、巨人に逆転勝ちして5.5に広がってしまって、ともにね、今季はそのね、対18、被安打の13失点となり、2桁失点は2年2試合連続、今季6度目となって、今日はね、ちょっとピッチャー陣がちょっと苦しまれるね、今日のピッチングだったんじゃないかなと思います。まあ、今日はですね、まずはね、ヤクルト先発ピッチャーに対して、菊池1番で、小園2番サード、5番上本ライトで、堂林、ファーストで8番ショートに入れるオーダーを組んで、初回はね、ワンアウトから小園がヒットを打って、2投を決めて、ワンアウト2塁から、秋山、西川は凡退し、先制ができず、得点をでまま進んで、今日の、ね、先発ね、床田、今季17目の登板で、試合までに9勝2敗、セ・リーグ1位の防御率1割7分0で、相澤とバッテリーを組むのは今季3度目となった今日の試合だったと思います。今日はね、床田ね、初回に味方のミスもあり、大炎上した、塩見にヒット、内山に三塁線にセーフティーバントを決められてノーアウト一、二塁で、ここで山田にショートゴロで、ヤノトスに菊池が捕球できず、ノーアウト満塁の大ピンチとなってしまい、ここからね、村上ね、ライト線に2点タイムリーツーベースに投げ返されて、さらにね、続くサンタナにライトスタンドに第11号のスリーランホームランを突き刺されました。サンタナホームランはないやろーですね。なんと2試合ともね、ちょっとね、2試合連続で、ね、こういうね、ちょっと本ミスとか、それからね、まあ、今日はね、ちょっと、かなりね、ちょっと時間がかかってしまい、今日はね、そしてね、中村にも北村にも連打され、塩見にタイムリーを許し、ここで7打で集中され、6点を先制されてしまい、床田はね、3回にルーキー北村と塩見ヒット、ツーアウト1、3塁、1、2塁から、内山センター前にタイムリーを運ばれ7点を失い、今日の先発床田は今季最多、3回83球で今季ワースト11安打で7失点マウンドに降りたということで、今日は失点が、今季はね、ワーストね、もう、なんとも、最多でも7失点マウンドに降りて、4回からドラフト3位のね、増田が登板で、村上、サンタナ、中村を3者連続空振り三振で、切って取り、6回も三者凡退に抑えて、打線はね、相澤にツーベース、矢野のフォアボールでノーアウト1、2塁から、生還では空振り三振、菊池はショートフライで、小園はピッチャーゴロで終わり、6回はワンアウト、西川、代打デビッドソンの3連打で1点を返し、なおも1、3塁で相澤、矢野は続けず、反撃ムードは沈んで、足もんで、投手陣は中崎が6回にツーアウトが満塁としてしまい、中村にセンターに2点タイムリーを打たれてしまい、またしても
点差離されて9対1と8点差となってしまい、中崎は2失点で、7回は利根が連続四球から足踏みにタイムリーを浴び、2試合連続2桁失点の10点目を奪われて、最後は2アウト1、2から村上に今季初の3試合連続となる22号スリーランホームランを打たれてしまい、レフトスタンドで叩き込まれました。村上ホームランはないやろですね。そしてね、終盤9回にはですね、カープの攻撃なんですけれども、まあね、ちょっとここなんですけども、終盤から矢野はフォアボールを選んで、で、ツーアウト一塁から大森の、左中間にツーランホームランを打って、13対3と10点差としたんですけれども、それでもね、2番の小園はセンターへのヒットで放ちて、ツーアウト1塁で、そしてですね、で、ツーアウト1塁で、カーブの方もチャンスで、ツーアウト1塁で、あと1本が出ず、そして、ね、今日大森はね、今季第1号ツーランホームラン、プロ通算の4本目の本塁打は、打線は10安打 3得点だった3得点で、今日徳田はね、今日9勝3敗で落ち着いて、そしてね、ヒットは出たんですけれども、代打松山に代わって、大道から代打松山、高めのストレートを打つもセンターフライで、あと1本。点が入らず、13対3でヤクルトに3連敗で、これで神宮での対戦勝敗数は1勝8敗で、これでまた負け越しとなってしまいました。で、そしてヤクルトとね、勝敗数は8勝16敗で、今ね、ちょっとまだちょっと神宮ではもうなかなか勝てないという今日の試合でした。こういうね、試合もついてたんですけども、もうとにかく今日はもう何としても勝ちたかったんですけどもね、昨日と同じようにね、昨日はね、森翔平投手が7失点、あ、ごめんなさい、8失点で、床田は7失点というね、この流れとなってしまい、今日はカープ、勝てずということです。はい、というわけで、これで4連敗となって、貯金が10となって、これで阪神とのゲーム差は 5.5 ゲーム差となってしまいました。まだね、まだね、試合がね、残ってますし、まだまだ優勝のね、可能性がまだ残ってるので、そこに向かってね、しっかりと、明日に向けてね、しっかりと準備してほしいなと思います。はい。はい、というわけで、一旦ちょっとね、カープの話について、ね、振り返りはちょっとここで終わりたいと思います。またね、この後ソフトバンクの方もですね、振り返りをお伝えしてますので、それもどうぞよろしくお願いします。はい、ちょっと一旦、ここで一旦切ります。では、ちょっと、切ります。ありがとうございました。